こちら浦安情報局こちうらの時間です。4月も中旬を迎え、新入生や新社会人の皆さんも新しい生活に少しずつ慣れてきたのではないでしょうか。さて今回のふるさと浦安、この1枚はこちら、新浦安駅付近の街灯です。現在新しい街灯への付け替え工事が進められていて、ご覧のような新しい銀色の街灯がシンボルロードの歩道を照らし始めています。さあ今回はどこに行っているんでしょうか、後藤さん。はい、市役所前に来ています。今回は一時預かりと幼児保育についてお伝えしたいと思います。後半は浦安幼稚園の入園式の模様と、市内で子育てサロンを開催している市民団体を取材してきましたのでご覧ください。はい、では後ほどお願いします。はい、それでは市内の出来事をお伝えするあんなことこんなことパート1からご覧ください。4月6日には青少年交流活動センターうららメールの春の冒険たけのこを掘ろう、千葉県立東金青少年自然の家で行われました。長靴を履き準備を整え、注意事項などの話を聞いたら竹やぶへ。掘り方の説明の後はタケノコ探しです。早速見つけた参加者はタケノコ掘りに挑戦です。コツは最初にタケノコの周りを掘ること、そしてタケノコの先が向いている方の土にスコップを入れて掘り起こします。途中でタケノコを切ってしまう参加者もいましたが、皆さん立派なタケノコを掘っていました。この日はあいにくの天気、カッパを着ての作業になりましたが、両手で抱えるほどのタケノコをゲットしていました。掘った後はすぐに食べられるようにと2本だけ茹でることができました。浦安を離れ東金で行われたタケノコ掘りイベント、参加した皆さんはタケノコに満足そうでした。4月9日からは東京ディズニーリゾートの春のスペシャルイベント、東京ディズニーランドではエンターテインメントプログラムクワッキーセレブレーションドナルド・ザ・レジェンド、ドナルドの思いを表した青・白・黄色のドナルドカラーの衣装を身にまとったディズニーの仲間たちがムービー界、シェフ界などあらゆる分野でスーパースターのドナルドをみんなで称えようとやってきます。ゲストの皆さんを巻き込みながらみんなでドナルドを称えると、最初は戸惑っていたドナルドも次第に有頂天に。さらにドナルドを褒め、お祭り騒ぎで盛り上がるエンターテインメントプログラムです。東京ディズニーシーではメディテレーニアンハーバーで行われるファンタジースプリングススペシャルグリーティング、ミッキーマウスやミニーマウスなどの仲間たちのほか、ディズニー映画アナと雪の女王、塔の上のラプンツェル、ピーターパンのキャラクターたちが登場します。ファンタジースプリングスの世界観に触れることのできるエンターテインメントプログラムです。また食で世界を巡るをテーマにした初のスペシャルイベント、東京ディズニーシーフード&ワインフェスティバルも開催。シェフの独創性を生かした特別なコースやセット料理、食べ歩きを楽しめるスナックやバリエーション豊かなドリンクなどを提供する新しいスペシャルイベントです。さらに
6月6日のファンタジースプリングスオープンまでの間、メディテレーニアンハーバーを中心にカウントダウンを行っています。続いては行政情報です。皆さんは一時預かりや病児・病後児保育をご存知でしょうか。今回はその一時預かりと病児・病後児保育についてです。では市役所前の後藤さんを呼んでみましょう。後藤さん。はい。子育てをしていると時には誰かの手を借りたいという場合もありますよね。そんな時、保護者の皆さんを支え、子どもを一時的に預かってくれる制度があるということなので、お話を伺ってみたいと思います。それでは行ってきます。保育幼稚園課のおそにやさんに話を伺いたいと思います。おそにやさん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。まずは一時預かりについて伺いたいのですが、なんとなく聞いたことはあるものの、どのような制度なのかは知っているようで知らないので、そのあたりを教えていただけますでしょうか。主に在宅で子育てをしている未就学児童がいる家庭を対象に、家庭で一時的に保育ができない場合に、3時間以内の短時間から半日、または1日お子さんをお預かりする制度です。なるほど。では家庭で一時的な保育ができない場合って、どのようなケースがあるのでしょうか。詳しく教えていただけますか。はい。浦安市ではおおむね生後4ヶ月から未就学児を対象に、最大で1日市内16の施設でお子さんのお預かりを行っています。その16の施設は大きく分けて次の3つのタイプに分類することができます。まず半日または1日利用の理由を問わない一時預かり、1回3時間までの短時間の理由を問わない一時預かり、半日または1日利用ができる非定型、緊急、私的事由による一時預かりとなります。なるほど。さまざまな状況に対応しているんですね。具体的にはどういったものなんでしょうか。まず半日または1日利用ができる理由を問わない一時預かりは2施設あります。東野にある保育室ゆるりでは、生後4ヶ月から2歳までのお子さんを対象に、そして子育てテラスフラットでは、生後3ヶ月以上の未就学児を対象に、理由を問わず半日または1日の預かり保育を行っています。それぞれ対象の年齢が違うんですね。続いてご紹介するのは、理由を問わない短時間の一時預かりです。富岡、日野で青葉の私立幼稚園に併設しているスマイルルームと、猫座根にある保育室アリエでは、1日最大3時間、1時間単位での利用が可能です。対象は生後4ヶ月以上の未就学児となっています。忙しい日々の中で、ちょっとした時間にお子さんを預けたい時には助かりますね。でも親御さんが病気になったり、冠婚葬祭など理由も様々な場合がありますよね。そういった場合は、保育園などの10の施設で行っている非定型、緊急、私的事由による一時預かりも利用ができます。お仕事や就学、事故や病気などで家庭での保育が難しい場合、またはリフレッシュや育児負担の軽減を目的とした生後4ヶ月以上の未就学児を対象に、保育園や認定こども園で半日または1日の保育を提供します。このサービスは東野保育園や高須保育園のほか、ご覧の施設で利用可能です。いろいろな状況に対応していただけるんですね。ただ利用料が気になるのですが。はい。半日または1日の保育をご利用の場合、3歳未満のお子さんは1日2200円、半日1100円となります。3歳以上のお子さんは1日1000円、半日500円です。ただし昼食やおやつを利用される場合は別途料金がかかります。短時間のご利用の場合は1時間の利用は無料ですが、2時間は500円、3時間は1000円となります。
利用は1時間単位で最大3時間までとなります。迎えに遅れた場合などは30分ごとに300円の超過金がかかります。オソニアさん、この4月から一時預かりの施設の予約が便利になったと聞いたのですが。はい、4月から一時預かり施設共通の予約サイトを利用できるようになりました。スマートフォンやパソコンで各施設の予約開始日から簡単に予約ができます。広報浦安3月15日号に掲載した二次元コードまたは市公式ホームページのリンクから予約専用サイトにアクセスして予約してください。施設の空き状況を確認しながら予約ができます。ただし一部の施設では電話予約のみとなっている場合もありますので事前にご確認ください。インターネットが使えない場合はどうすればいいですか？はい、予約サイトの利用開始後も引き続き電話での予約も可能です。ただし電話予約の受付時間は予約サイトとは異なりますのであらかじめご了承ください。続いては病児・病後児保育について伺います。オソニアさん、4月から病気の子どもを預かってくれる施設が増えたと伺ったのですが。はい、まずは病児・病後児保育についてご説明します。病児保育は病気になって間もないなどの回復期に至らない子どもを預かります。病後児保育は回復期にある子どもを預かる事業ですが、これまで浦安中央病院のパンダルームと順天堂大学医学部附属浦安病院のミツバチ浦安の2つの施設で病児・病後児保育を行ってきましたが、4月から新たにポピンズナーサリースクール新浦安とポピンズナーサリースクール浦安でこれまで行ってきた病後児保育に加え新たに病児保育を開始し、病児・病後児保育施設を4施設に拡充しました。ポピンズ新浦安のアクアルームとポピンズ浦安のポピンズルーム浦安は保育園併設の施設のため、病児保育の利用を希望する場合は毎朝提携医療機関の受診が必要となります。詳しくは各施設へお問い合わせください。また利用時間はミツバチ浦安とポピンズルーム浦安は月曜日から金曜日の午前8時30分から午後5時30分まで、パンダルームとアクアルームは月曜日から金曜日の午前8時から午後6時までです。なおパンダルームは土曜日も午前8時から午後0時30分まで開いています。いずれの施設も祝日と年末年始はお休みとなります。対象は次のすべての条件を満たすお子さんです。生後57日目から小学生、集団保育が困難な病気や病気の回復期にあるお子さん、保護者が労働や疾病等で家庭での保育が難しいお子さん、市内在住か市内認可保育所などに在籍しているお子さんです。費用は1日2500円、土曜日のパンダルームのみは1250円です。なお生活保護受給世帯は無料となりますので予約時に申し出てください。またご利用時に生活保護受給証を提示してください。利用にあたっては事前に施設への予約と利用申し込みが必要です。事前登録のためには市公式ホームページからダウンロードできる利用登録書を施設に提出していただくことで利用申請がスムーズになります。またご利用の際にはかかりつけ医などによる診療情報提供書の提出が必要です。詳しくは各施設へお問い合わせください。また予約の際の申請書などは直接施設でお受け取りください。最後は訪問型病児・病後児保育の一部料金の補助についてです。細庭さん、病児・病後児保育施設の利用のほかにベビーシッターの方に来てもらって病気のお子さんを保育してもらった時にも補助してもらえる制度があると聞いたのですが。市内在住で生後57日目から小学生までのお子さんが病気や病気の回復期にあるとき、保護者が保育できない場合にベビーシッターなどの派遣を利用する際に保育料金の一部が市から助成される制度です。なるほど。
具体的にはどのような補助があるんでしょうか。補助の内容は、保育サービスの利用料金の半額を年度につき児童1人当たり5万円まで補助しています。ただし利用時にはベビーシッターなどの利用日の前後7日以内に医療機関での受診をしていることが条件となります。また生活保護受給世帯の場合は全額補助となります。補助を受けられるのはどういったところを利用した場合になるんでしょうか。全国保育サービス協会に加盟している事業者を利用した場合です。ただし全ての事業者が病児・病後児保育に対応しているわけではないので、事前に協会のホームページでご確認ください。わかりました。申し込みはどのようにすればいいんでしょうか。申し込みは市役所2階の保育幼稚園課で配布している申請書を直接提出するか、市公式ホームページからダウンロードして提出することができます。詳しくは市公式ホームページをご覧いただくか、保育幼稚園課へお問い合わせください。ここまでは保育幼稚園課の細庭さんに、一時預かりと幼児・病後児保育について詳しく伺いました。細庭さん、ありがとうございました。ありがとうございました。市役所1階に移動してきました。中藤さん、市役所内にもお子さんを一時預かってもらえる託児室があるのを知っていましたか。あるのは知っていたのですが、行ったことはないんですよね。こちらは市役所に来た方のお子さんを幼児が住むまでの間預かってくれる施設なんです。ではちょっとお邪魔してみたいと思いますね。お邪魔します。あ、中は明るく広々としていて、そして天井も高いですね。壁紙は青空をイメージしたもので、リラックスできる雰囲気です。それからお子さんが楽しめるおもちゃもたくさん用意されていますよ。では保育者の山上さんにお話を伺いたいと思います。山上さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。こちらでお母さんやお父さんを待っている間、お子さんたちの様子はいかがでしょうか。そうですね、研修を終了した保育者が対応していますし、おもちゃも年齢に合わせていろいろありますので、皆さんリラックスして過ごしてますよ。なるほど。この託児室には保育者の方は何人いらっしゃるんですか。はい、3人体制で交代しながら勤務しています。3人いますので複数のお子さんたちに対応できるようにしています。それでしたら親御さんも安心して用事を済ませられますね。山上さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ではこちらの利用方法を簡単にご説明しますね。託児室は予約制ではありませんので、直接お越しいただいて利用申し込みをしてください。その際には本人確認ができるものを必ずお持ちください。利用対象者は市役所や健康センターに手続きや相談などの用事がある方の生後3ヶ月から就学前のお子さんです。なお、中央図書館や中央武道館、文化会館の利用者はご利用いただけません。詳しくは市公式ホームページでご確認ください。なお、市内の公共施設には授乳やおむつ替えができる施設、ご覧のステッカーが目印の赤ちゃんホットステーションを設置しています。こちらもご利用ください。今回は一時預かりや病児・病後児保育、そして市役所内の託児室について詳しくお伝えしました。はい、子育て中のちょっとした用事や緊急の場合などに頼れる施設があるというのも本当に心強いですよね。それから病児・病後児保育も拡充され、小さなお子さんを持つ保護者の皆さんが安心して仕事や用事をこなせる環境が整っていることがよくわかりました。そうですね、これからも子育てに関する情報や市民の皆さんの生活をサポートする情報をお届けしていきますので、引き続きご覧いただきたいと思います。後藤さん、ありがとうございました。はい、続いてはコミュニティ情報です。まずはこちらからご覧ください。こちらは富岡にある学校法人アゼリー学園浦安幼稚園です。
4月6日には入園式が行われました。浦安幼稚園は昭和56年の開園、これまでに多くの園児を受け入れてきました。新入園児の皆さんが入場してきましたね。今年は53人の皆さんが入園したそうですよ。園長先生の言葉です。お庭のね、端っこの方に綺麗な赤、白、黄色のチューリップが咲いていたの見えたかしら。お兄さんお姉さんたちが球根を植えて大切に大切に育ててきたチューリップがようやく綺麗に咲いて入園式にぴったり間に合いました、月曜日からはお兄さんお姉さんたちとも一緒に幼稚園でたくさん一緒に遊びましょうね。担任の先生の紹介の後は先生たちが歓迎の歌を歌ってくれました。皆さん楽しい幼稚園生活を送ってほしいですね。そうですね。市内には小学校入学前のお子さんとその保護者の皆さんを支援する市民団体がいくつかあります。続いてはそうした皆さんを対象にサロンを開催している団体をご紹介したいと思います。まず最初にご紹介するのは高須児童センターを中心に活動されているお助けネットコンペイトーの皆さんです。コンペイトーの子育てサロンではどのような活動を行っているのでしょうか。毎週、火、木、金の10時から1時まで、こちらの児童センターのふれあいルームをお借りして親子の遊び場を開催しております。主な利用者さんは保育園幼稚園に行く前の密集園児とその保護者さんになります。パパママ以外にもですね、おじいちゃまやおばあちゃまが連れてきていただいてもいい場所になっております。お助けネットコンペイトーは浦安市子育て家族支援者養成講座を修了した皆さんが何か親御さんのためにできないかということで始めたそうです。会員が25名おります。年齢層は30代から80代までおりまして、子育て支援員の資格を持っています。でその他に母子保健推進員とか地域の子育て支援員とか保育士さんの資格を持っているものもおります。このサロンに参加することによって保護者やそのお子さんたちにはいろいろなメリットがあるようです。やっぱり同じぐらいの年齢のママたち、お子さんを持つママたちとお話しできるというのも大きいんですけれども、私たちのようなもう子育てをちょっと一段落したようなものとも話しできる、大人と話ができるという場はとても若いママたちにとってはいいのかなと思っています。ここに来たらきっと楽しい時間を過ごしていただけると思います。ぜひ遊びにいらしていただけたら嬉しいです。次にご紹介するのは親子の広場ほこほこの皆さんです。こちらは東の児童センターを拠点に子育てサロンを開催されている団体、市内の5カ所で子育てサロンを開催しています。0歳から3歳のお子さんと保護者対象の東の児童センター中央公民館第8区自治会集会所、そして0歳のお子さんを対象としたベビーホコホコを堀江公民館、富岡公民館で開催しています。今回伺った東の児童センターでは親子の自由な遊び場として気軽に遊びに来てもらえるようにあえてプログラムは設定せず、お子さんの個性や発達に合わせたおもちゃを用意しているそうです。ホコホコも子育て家族支援者養成講座を修了した方たちが自分たちができる子育てサロンを作ろうと2010年の3月に立ち上げたそうです。参加している保護者の皆さんはスタッフや他の保護者と関わることで普段関わることがない地域の人たちとつながることができたり、ちょっとした不安を解消できるそうです。そうですね、初めての参加の方だと少し緊張されている方も最初はいらっしゃるんですけれども、
少しずつお子さんもお母さんも緊張がほぐれて楽しく最後は帰っていただいている姿をたくさん見て嬉しく思っています。子育て中の皆さん、ほこほこでほっこりリフレッシュしに来てください。お待ちしております。ご覧いただいたようにお助けネットコンペイトー、そして親子の広場ほこほこでは親子の絆を深める場や情報交換の場を提供しています。ぜひ皆さんも親子でリフレッシュであったり、子育ての中でお困りごとや悩みがあれば、これらのサロンに足を運んでみていただければと思います。以上、コミュニティ情報でした。続いてはあんなことこんなことパート2をご覧ください。4月8日には新浦安駅前広場で春の全国交通安全運動団結式。この運動は小学校に入学したばかりの新1年生を交通事故から守ることをはじめ、自転車のヘルメット着用の促進、皆さんに交通事故防止の意識を高めてもらうために行われています。東京学館浦安高等学校吹奏楽部の演奏で始まった団結式。今回の一日署長は俳優の黒谷友香さん。浦安警察署長から委嘱状が手渡されました。市長、浦安警察署長の挨拶に続き、一日警察署長による交通安全宣言。スローガンは、上げる手を優しく見守る横断歩道です。一人で歩く不慣れな子どもたちのために、思いやりと譲り合いを持った運転をお願いいたします。ステージでは浦安をホームに活動するサッカーチームブリオベッカ浦安の公式チアダンスチームブルーキャッツのパフォーマンス、さらにブリオベッカ浦安の選手が交通事故防止の啓発をしました。広場ではパトカーや白バイの乗車体験なども行われ、新浦安駅前を行く皆さんに交通事故防止を呼びかけました。春の全国交通安全運動の期間である4月15日は過ぎましたが、一人一人が交通ルールを守り交通事故防止に努めましょう。3月16日から5月10日までは郷土博物館で企画展浦安の風景画展昔今。この企画展は猫座根出身で浦安の風景画を描き続けた金子権蔵さんの絵と現在の写真を対比的に展示し、市民の皆さんに浦安の魅力を再発見していただき、郷土浦安をもっと好きになってほしいと開催しています。今となっては昔の風景はモノクロの写真でしか見ることができません。しかし展示してある浦安の風景画は優しい色彩で描かれており、当時の風景や人々の暮らしを感じることができるものになっています。この浦安の風景画展を楽しんでいただくコツは、まず色がついた昔の浦安を感じること、次に昔の風景と今の風景を比較してみること、そして実際に街に出て展示してある風景を確認してみること。会場には今回展示してある風景画が描かれた場所と撮影された場所の地図も置いてあります。郷土博物館で浦安の風景画展を見てから地図を片手に今の風景を散策してみてはいかがでしょうか。いかがでしたか。今回のこちら浦安情報局こちうら、次回は令和6年度浦安市予算、境川の上空を泳ぐ鯉のぼりなど、ご覧の内容でお送りする予定です。さあ、まもなく連休が始まりますね。お出かけの際には安全運転でお願いします。それからちょっとした外出の時でも油断せず、戸締まりは忘れずにお願いします。
それでは次回もまた見てくださいね。